上映禁止になったクレイジーすぎる映画、ゴッセム。アングスト。1983年に公開されたオーストリアの映画で、1980年に起きた一家惨殺事件を題材に描いた猟奇映画。凶暴かつ冷酷非情なタッチと斬新なカメラワーク。前編に徹底された陰鬱なトーンにより、殺人鬼の異様な行動と心理状態を異常すぎる芸術性で表現。上映中に嘔吐する観客や返金の要求が相次ぎ大炎上し、オーストリアでは1週間で上映打ち切り、ヨーロッパ各国でも上映禁止に。しかし37年の時を超え、2020年7月、アングスト不安という放題で日本で劇場公開されました。ナチュラルボーンキラーズ。1994年公開されたアメリカの映画。行く先々で殺人を繰り返すカップルの逃避行を描いたバイオレンス映画。この映画の影響を受けたカップルの模倣犯が各地で多発し、その影響力の高さから欧米各国で上映禁止に。さらにはアメリカで銃撃を受けながら助かったコンビニ店員の女性が監督と映画会社に対して損害賠償の支払いを求める訴えを起こしたりと大炎上。訴えは後に棄却されています。ソドムの道。1976年公開されたイタリア・フランスの合作映画。サディズムの語源となったフランスの作家マルキド・サドの小説が原作。内容は第二次世界大戦下の北イタリアを舞台に、権力者たちが少年少女を借り集め変態的行為を繰り広げていくというショッキングな内容で、当時上映禁止を決定する国が続出。男性同士の性交、スカトロ、拷問、殺人といった異常行為をモザイクなしで徹底的に描写した映画で、監督が狂ったのかと言わしめたほどの問題作品です。アトゥック。アメリカの映画でアラスカに住むイヌイットがニューヨークの暮らしに順応していこうと挑戦するコメディ映画。この映画は上映禁止にはなっていません。未完成のまま終わっています。というのも主演に抜擢されたコメディアンはホテルの一室で死亡。後に主演を務めたコメディアンも交通事故で死亡。その後も3人主演を務めるも全員死亡。現在この脚本はどこにあるかわからず完全にお蔵入りの作品となり、最も呪われた映画と噂されています。食人族。1983年に公開されたイタリア映画。食人や強姦を題材にしたセクスプロイテーションホラー映画。人肉を食べる食人族が生息するというアマゾンの上流の未開発地に探検に赴いたアメリカ人グループが残したショッキングなフィルムと、新たに撮影された現地人の非文明的な行動を構成したドキュメンタリー映画。撮影のため猿や亀などの動物を本当に殺していたり、性的暴行やあまりに痛々しい猟奇的なシーンにより50カ国で上映禁止となった超問題作。特殊メイクがあまりにもリアルだったため、実際に人を殺したのではないかと疑われ、監督が告訴されるという事態にまで発展しました。